続きまして福島県南会津地方振興局局長渡辺紀夫様、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。私が今紹介ありました通り、この鈴下に福島県の出先機関である南会津振興局というのがあります。そこの局長と言います渡辺と申します。今平成の水戸黄門様からお知らせがあったようございますが、私明治維新の時代だったら何なのかなと思って考えました。そうしますと明治維新の出城がここの新山城、その城代が大宮に実る、私は福島県の出城である南会津振興局の城代でありますので、平成の大宮に実るとこれから呼んでいただきたいと思います。それからこれも私事でございますが、私の結婚式の仲人、これを直江義明様という方にしていただきました。直江義明様という方です。この方は福島県の総務長とか水道長、それから選挙管理委員長などを歴任されまして素晴らしい方でございますが、その方に仲人をしていただきました。残念ながら個人となられておりますが、私は家が近くだったということもございまして、若い時からご指導いただき、県に入ってからもご指導いただいておりました。そのお名前から察せられる通り、直江家のご子孫でございます。そういう朝からの意味を感じながら今ここに立っているわけでございます。今地方は大変苦しい状況に置かれております。皆さん感じているようでございます。そういう中でどうやって元気な地域を作っていくかというのが大きな課題になっているわけでございますが、今南会津町さんでは山並博覧会を開いておられて、これも一環ということでございます。でここの先ほどの港田大将さんはじめですね、この新山城をなんとか売り出したい、こういう素晴らしい歴史を持ったお城があったんだよということを売り出したいとされていたわけですが、幸い大きなフォローの風が吹いております。一つは国民の皆さんの歴史への関心の高まりですね。それからもう一つが、先ほど来話があります NHK の大河ドラマ天智陣の放送でございます。これは新潟県の皆さん、それから福島県はじめいろんな関係の方が NHK に働きかけをして実現したものでございますが、それが大きなフォローの風となっております。そして、実行委員会、の皆様の長年の悲願が一気に叶ったということでございます。私の仕事は南会津振興局という名前に振興という言葉がございます。地域振興が私の仕事でございます。自らやる、あるいは地域振興をするという方を応援するというのが私の仕事でございまして、この新山城祭りにつきましても、来賓で来いということにはなってございますが、実は私もプレイヤーの一人のつもりでございまして、ささやかではございますがご支援をさせていただいております。そういう意味でも今日のこの盛会、ご成功は我がことのように嬉しく心からお喜びを申し上げる次第でございます。そして NHK の皆様、それからご来場の皆様に心から感謝を申し上げたいと思います。現在この地ではそば祭りをはじめいろんな催し物が行われておりますので、この地の魅力を直接肌で感じていただきまして、二度三度とこの地に足をお運びいただければというふうに思ってございます。ちょっと長くなりましたが、ご来場の皆様の今後のますますのご繁栄を心から祈念いたしまして、そしてこのお祭りの準備をされました皆様へのご祝福に対しまして敬意を表しまして、一言お祝いの言葉とさせていただきます。本日はどうもおめでとうございました。ありがとうございました。それではここで本日お越しいただきましたご来賓の皆様をご紹介いたします。衆議院議員民主党最高顧問渡辺公三様、福島県南会津地方振興局局長渡辺紀夫様、福島県議会議員渡辺克弘様、お越しいただきまして誠にありがとうございました。
それではご来賓の皆様、どうぞご登壇ください。